皆さんこんにちは。世界中の数多くあるスポーツで多大な功績を残し、その人物の栄誉と栄光の歴史を末永く称えるため、その選手がつけていた背番号を欠番にするという永久欠番。日本プロ野球界では各球団で定めており、例えば巨人、読売ジャイアンツで代表的な永久欠番といえば王貞治氏の1、長嶋茂雄氏の3、阪神タイガースでは藤村文雄氏の10、村山実氏の11、広島東洋カープの衣笠祥雄氏、東北楽天ゴールデンイーグルスの星野仙一氏などレジェンドと呼ばれる選手が名を連ねています。そんな球界で初めて永久欠番に指定された選手は2人おり、投手部門の名誉あるタイトル名にもなっている巨人の沢村栄治氏、そしてもう一人の球界初の永久欠番として指定されたのが巨人の黒沢俊夫氏です。戦時中だった日本国民を野球というスポーツで勇気づけ、球界になくてはならない存在だった黒沢氏。今回はこの黒沢氏がどんな選手だったのか、球界でどのような功績を残したのかなどをご紹介していきます。1914年6月大阪府で誕生した黒沢は、中高学生時代大阪府立八尾中学校に在学、甲子園大会に春夏合わせて5回出場。その後関西大学へ進学します。大学では4番打者を務めるなどチームの主砲として活躍。後に大阪タイガースに入団する西村康生氏とともに関西大学黄金期の立役者となりました。そして日本初のプロ野球リーグ、日本職業野球連盟が設立された1936年、1934年に東京巨人軍、1935年に大阪タイガースが発足しており、その2チームに加えて新たに5チームが発足。連盟が設立された2月5日は後にプロ野球の日と定められ、2月9日には名古屋の鳴海球場にて東京巨人軍対名古屋金シャチ軍のプロ野球初の対抗試合が行われ、この試合がプロ野球リーグ公式戦の始まりとなります。黒沢氏はその名古屋金シャチ軍に入団。その年の春季大会より外野手のレギュラーとなります。当時はチーム数、試合数が少なかったこともあり、1936年春夏リーグでは12試合に出場、打率3割1分3厘の好成績を残します。翌年の1937年春季、秋季リーグ合わせて出場試合数が104試合と大幅に増え、年間打率2割8分7厘とまずまずの成績を残し、盗塁数は32個を記録。走攻守で活躍を見せる黒沢氏。しかし日中戦争、支那事変以後だった当時の日本では兵士の応召が大規模に行われ、黒沢も同様の理由で退団しました。その後1940年に兵役を終えた黒沢氏は金シャチ軍に復帰。翌年1941年には金シャチ軍と翼軍と合併し、合併球団の太陽軍に属することとなります。同年オフに再び王将があり、球界を離れることとなりますが、1年で兵役を終え、1943年に太陽軍から改名した西鉄軍に復帰。前年に続き打率が1割台と低迷するも、打点はリーグ3位の32打点を挙げます。なお戦争による資金難や選手の徴兵などでチーム運営が厳しくなったため、西鉄軍は1943年シーズンがチームとして最後の戦いとなりました。1944年、30歳となる黒沢氏は元西鉄軍でチームメイトだった近藤貞雄氏らと共に東京巨人軍へ移籍し、リーグ2位の打率3割4分8厘、リーグ5位の17打点を挙げ、主力選手が抜けた巨人打線の中心として活躍。当時概念こそなかったものの、4割4分7厘という数字でリーグの最高出塁率を記録しています。そして走攻守揃う黒沢は打席での活躍のみならず、盗塁数、中でもホームスチールの神様と呼ばれるほど本塁を陥れるのがうまかった選手です。1944年5月に行われた対近畿日本戦では史上初の1試合2本投を記録。通算80盗塁のうち10盗塁をホームスチールで決めており、今なお歴代ホームスチール数2位の記録として残っています。同年11月に太平洋戦争の戦況悪化から連盟が公式戦の休止を発表。これによって1945年の公式戦が開催されないことが決定します。そしてこの年、黒沢ともに関西大学の黄金期を作り上げ、大阪タイガースでも活躍をした西村康生氏、元阪神軍で歴代ミスタータイガースと呼ばれる影浦らが戦死。戦争が国民の生活を変えてしまいました。そんな中で連盟は非公式戦で正月野球大会や終戦から100日目に日本職業野球連盟復興記念東西対抗戦を行うなど、戦争によって打ちひしがれる中でプロ野球は人々の娯楽として愛されていました。終戦の翌年1946年、それまで4番を務めていた川上哲治氏の復帰を待つ間、黒沢氏が4番を務め、復帰後は川上氏の後を打つ5番打者としてクリーンアップとして躍動し、安打、ホームラン、打点、出場試合数などでキャリアハイの数字を残し、
チームで唯一の3割超えの打率も記録しました。この年は巨人と近畿グレートリングとで優勝争いをし、最終的には1ゲーム差で巨人が優勝を逃しています。そして翌年の1947年、黒沢氏はシーズン開始から全試合に出場しますが、6月に地が悪いようだと言い病院へ行くと、戦後に患者数が急増した腸チフスと診断されます。戦争や貧困、飢餓などの社会的悪条件下で発症する人が多く、主な症状としては発熱、頭痛、嘔吐などで重症化すると死に至る病です。黒沢氏も診断され、そのまま入院をしますが、6月23日、33歳という若さで急死、この世を去りました。責任感が強い黒沢は、体調が優れないことを当時巨人の監督に就任したばかりの三原治氏に隠したまま試合に出場していましたが、結果的にはこれが命取りだったとも言われています。亡くなったその日、グラウンドで黒沢氏を見たという選手が何人もいたという話もあり、死してなおグラウンドに立ち続けていたとも言われています。現役選手のまま休止するという異例の事態、そして黒沢氏という偉大な選手を思い、球団は球団葬を行いました。黒沢は死去する前に病床で、自分が死んだら巨人軍のユニフォームのまま葬ってほしいという遺言を残していたため、その気持ちを尊重し、ユニフォーム姿のままで棺に納められました。黒沢氏はほとんどの主力選手が抜ける中、巨人史上初の移籍選手として入団、4番クリーンアップを打ち、チームの主力として活躍をし、病に倒れる直前まで野球に向き合っていたことに球団は感謝の意を込めて、また千葉茂氏を中心とする選手有志が戦後の巨人低迷期を支えた黒沢に対し、彼がいなければ巨人の再建はなかったといった思いから提案をし、黒沢氏が現役時代につけていた背番号4、1944年に亡くなった沢村栄治氏の14が共に日本球界初となる永久欠番に指定されました。プロ野球史上、背番号4が永久欠番となっているのは12球団の中で巨人だけとなっています。時は流れ、1970年代に週刊少年ジャンプで連載され、アニメ化もされた侍ジャイアンツという漫画の主人公バンババンが永久欠番となっている背番号4をつけることを希望します。その理由として、江戸時代に書かれた葉隠れという本の中にある武士道とは死ぬことと見つけたりの精神を信じ、死を背負う武士道の心構え、現役中に亡くなった黒沢に対するリスペクトの念が込められています。2006年の東京ドームに永久欠番プレートが掲示された時には、球団が事前に黒沢の親類縁者を捜索しますが見つからず、関係者不在のままでセレモニーが行われました。球界への貢献、功績を称える最大級の栄誉である永久欠番、日本球界初となるその栄誉を称えられた黒沢氏は、戦時中の日本を支え最後まで戦い抜いた姿は間違いなく球界のレジェンドと言えるでしょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。